町田市にあるハムソーセージ専門店で肉を使わないちょっと変わったハムが新発売されているそうです。一体どんなハムなんでしょうか。村上さん。ショーケースの中に並んだたくさんのハムやソーセージ、どれも美しくて本当に美味しそうですよね。こんばんは。今日のイブニングライブは町田市にある手作りハムソーセージの専門店にやってきました。こちらのお店、住宅街の中にありまして、今日もね、多くのお客さんがやってきていまして、地元の方に愛される町の人気店といった印象を受けますが、実はすごいお店なんです。あちらの賞状をご覧ください。世界的な権威であって130年の歴史があるドイツの加工食品の品質を競うコンテストにおいて3回も最高賞である金賞を受賞しているんです。そんなお店が実は先月、ある食材を使ったハムを作りました。そのハムというのがこちらになります。ネットでは注文が殺到し、なかなか手に入らないとされているんです。ただ見た目には普通のハムっぽいですよね。味はどうなのか、ちょっと一ついただいてみますね。はい、あ、よしよし。では。あ、粒マスタードも隣にあるの美味しそうですね。なかなかうまく取れないんですが。後ろお酒ありますね。あ、どうぞ。うん。美味しいハムの味です。ただ、うん、普通のハムよりはこうどことなく舌触りがまろやか、さっぱりとしていて、チーズみたいなコクもありますね。ぐちゃぐちゃになってますよ。実はこちらのハム、うん、原材料はよし。豆腐になるんです。それはぐちゃぐちゃになる。とてもね、お肉を使っていないとは思えない味なんですよね。うん、豆腐のこのハムを作ったのが吉岡学さんになります。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。吉岡さん、どうして豆腐ハムを作られたんですか。あの、作るきっかけはですね、肉の需要が年々増加してきて、世界的に食料不足が深刻になりつつあると、それで植物タンパクで何か美味しいものができれば解決策になるんじゃないかというふうに思っていたことと、あと、糖質制限されているお客様から、肉ばっかりも飽きたので何か他のバリエーション作ってくれないかと、そういう要望を受けて、それで作りました。なるほど、食事制限の方などの要望もあったということなんですね。はい、今日は実は特別にその豆腐ハムを作っている場所を見せていただけるということなんです。ではよろしくお願いいたします。入るので、ちょっとこの帽子をかぶらせていただきまして、ね、もう豆腐が並んでますね。こちらでは一体何をするところなんですか。こちらは豆腐を細かくカットして、はい、そして、水と油と、かき混ぜる、はい、工程でございます。ところなんですね。ではちょっと機械を動かしていただいてもいいでしょうか。はい、では始めます。はい、わ、すごい音ですね。そうですね、高速で回転していきますので、氷を入れていきますので音がどんどん大きくなっていくと思います。氷がこう小さいのは何か意味があるんですか。はい、この歯に負担をかけないことと、それから材料が均一に混じるように細かい氷を使っております。この氷を入れた後は何を入れるんでしょうか。この後はサラダ油とオリーブオイルを入れて、そして卵白と香辛料を入れて完成いたします。今ちょっと止めていただきまして、次の工程を教えていただいてもいいですか。さあ、こちらをこういろいろと材料を混ぜた後というのがこちらになるんですね。です、先ほどはやっぱり豆腐だったのですごく大豆の香りがしていたんですが、あ、もうハムの香りですね。そうですね、これが完成した生地です。スパイス入れて、これをこういった形にするんですか。はい、これはスモークをかけるために、はい、ケーシングに詰めまして、はい、そしてスモークハウスで、燻製にして、それでボイルして完成と。はい、スモークハウスもぜひ見させていただいてもいいですか。はい、手が込んでますね。こちらなんですね。こちらがスモークハウスです。あ、近づくとやっぱりちょっとこういい香ばしい香りしますね。うん、そうですね、毎日燻製を作っておりますので、スモークの香りがするかと思います。この豆腐ハム完成までにはどのぐらいかかったんですか。約6年かかりました。6年、はい、諦めてしまおうとは思わなかったですか。何度も心が折れたんですが、はい、そのたんびにお客様からの要望があったり、あるいは新しい作り方を教わったりで、ちょっとずつ作って、それでようやく完成したといったところです。そうなんですね。今後は何か新しい商品も考えていらっしゃるんですか。今後もいろいろ考えてはいるんですけれども、まずはこの豆腐ハムを味を磨いて、
そして少しでも美味しくなるように仕上げていきたいと思っております。そうなんですね。どうもありがとうございました。たゆまぬ職人の努力と、そして美味しいものを届けたいという心意気によって生まれた豆腐ハム、一口食べると驚きと感動があふれますよ。以上、イブニングライブをお伝えしました。